はい、皆さんこんばんは。2月の8日月曜日、しゃべくり松代第276回の時間がやってまいりました。今日の松代はですね、朝からね、青空でね、本当に気持ちのいい、松代でございます。さてですね、今日のゲストをご紹介いたします。松代東条にあります一般社団法人長野市開発公社、国民宿舎松代荘の支配人でありますね、小柳、司さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。ちょっとこれでですね、松代荘の場所の確認をという形でちょっとお願いいたします。はい、かしこまりました。松代荘でございますが、はい、まず長野インターチェンジあります、ね、はい、はい、ございますね。長野インターチェンジを出ていただきまして、はい、約お車2キロ、うん、はい、インター前から上高荘、うん、そしてあと、高人町の信号を向かって左に、はい、約800メートルこちら走っていただきまして、はい、約インターから2キロこちら松代荘になります。はい、はい、約5分ぐらい。そうですね、お時間にして約5分でございます。はい、はい、今あれしてるのがですね、あの松代テレビ、松代町歩きセンターですね、はい、これもやっぱり同じぐらい5分で来ちゃいますんでね、はい、一緒でございます。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。あと開発公社っていうのはどういうあれなんですかね。一般社団法人、はい、長野市開発公社、どんな組織ですか。はい、こちらですが、うん、昭和41年の発足になります。うん、はい、はいはい、もうすぐ50年というところでございましょうか。はい、はい、50年ね。そうですね、はい、この辺でしたら、うん、そうですね、茶臼山動物園、ああ、ありますね。はい、はい、またあとは古くからある城山動物園、あ、城山、はいはい、はい、それからあとは今の時期ですとスキー・スノーボード、うん、あのウィンタースポーツですが、はい、戸隠のスキー場、ああります。はい、それからあとオリンピックのありました飯綱スキー場、はい、はい、またあとは宿泊施設ですと松代荘があり、はい、それからあと飯綱高原にアゼリアですね。あ、アゼリアありますね。そうですね、はいはいはい、はい、あとあの長野パルセーロ、うん、これの本拠地のリバーフロントスポーツガーデン、はい、これとあとは南長野運動公園の芝の管理、うんうん、芝のだけ、そうですね、芝だけ、あとは自動販売機もやっておりますが、そう、はい、はい、そんなところも、あ、そうですかね、はい、これ開発公社の理念っていうか何かあるんですか。そうですね、うん、こちら長野市開発公社は、うん、まずあの開発、うん、その場所を開発すること、はい、その後は今度長野市さんと連携を取りながら開発したところを今度また発展させていくという、これが長野市開発公社の理念でございます。まあ、活性化するっていう。そうですね、おっしゃる通りです。はい、そうですか、分かりました。あとですね、これ松代荘、国民宿舎松代荘ってどんなところなんでしょうかね、はい、っていうのでちょっとパンフレットね持ってきていただきました。はい、はい、松代荘でございますが、はいはい、まずロビーありまして、はい、それから、まあ、ロビーありまして、売店もあったり、うん、あとは、宴会場があったり、はい、しますけれども、うん、その中で、うん、人数は152名の施設でございます。150人、はい、はい、で、お部屋の数は36部屋でございます。これもみんな和室ですか。そうですね、こちらにつきましては和室が、25部屋、うん、それからあと特別室が2部屋、はい、それとあとは洋室でございます。なるほど、あ、はい、洋室もあるって。そうですね、ベッドの部屋もございます。あ、そうですか、はい、じゃあお年寄りにも OK っていう形ですね。大丈夫でございます。あとあの館内はですね、うん、あのバリアフリーになっております。あ、そうです、はい、玄関入り口から各お部屋、はい、お風呂、はい、あと宴会場、レストラン、すべ、はい、て段差が一切もない、OK、ない。じゃあスリスリで行っちゃって、スリスリで大丈夫でございます。大丈夫、なるほど、はい、大丈夫ですね。あとこれですね、はい、ちょうどお風呂もありますねっていうの、これまたいいお風呂なんでね。お風呂ですね、これもちょっと説明ください。はい、かしこまりました。お風呂につきましては、はい、お日帰りの方、泊まりの方入っていただける、うん、まず内湯の大浴場、はい、はい、それからと、今度大浴場の露天風呂、露天風呂、ね、はいはい、これは男女とも同じ状態でございます。これで4つでございます。はい、あと、宿泊者の専用のお風呂がございまして、はい、内湯と、うん、あと外露天風呂がございます。こちらの方が、やはり男性女性が毎日日替わりになりますが、こちらも4つございます。はいはい、まあ、あと大浴場の方をすみません、1つ忘れてしまいましたが、この他にあと腰湯といいまして、うん、はい、あの半身浴みたいに入っていただくお風呂がございます。まあ、そんなのもある、はい、なので初めて聞きました。失礼しました。ちょっと小さいんですが、このところに半身浴がございます。はい、はいはい、大浴場と半身浴と露天風呂で、はい、男女で6つ、お泊まりの方がお2つずつありますので、こちら10あるということでございますね。そうですか、はい、なるほど、はい、従業員何人いらっしゃるの。はい、従業員は、フロント、それからあとレストラン、サービス接客と、あとは厨房入れて65名でございます。そんなに
はい、お休みなしですか。いや、しっかりとあの休んで、しっかりと休んでおりますので、はい、交代、まあ、交代交代で、ね、そうですね、なるほどですね、はい、マッスルさんのね、そうだね、これもこの近所っていうか、はい、これもちょっとあれだね、はい、そうですね、うん、あのこれ実は松代荘の、はい、チラシというかパンフレットなんですが、はい、一切お金的なものは歌ってございません、うん、ただあの、今回の真田丸ですかね、はいはい、これにちなんで、はい、信州松代、うん、まあ、真田ゆかりの地に黄金の名湯ありということで、うん、まあ、温泉はこのように茶色く濁っておりますが、まあ、営業的にですね、はい、黄金色と私どもは言っておりますので、ね、はい、黄金色ということでございますね、まあ、ちょっと後ろにね、はい、何ですかね、ちょっと女性が2人入ってるようなあれもちょっと、ね、はい、出てるんで、それをちょっと映してもらって、ありがとうございます、はい、あれですね、はい、では失礼して、まあ、女性が入っておりますね、はい、まあ、珍しいよね、そうですね、真っ白そうとすればね、はい、あの元々はですね、うん、こちらの方は、はい、まあ、今回の真田のゆかりの温泉ということで、はい、まあ、あの昔は信玄の隠しと言われたので、そうだね、男性らしい温泉と言われたんですが、はいはい、まあ、大体最近ですね、はい、温泉成分で女性にも優しい成分が入っていることが分かってきましたので、はい、今回このように女性も入っていただいてますが、なす、ね、ちなみにこちらの女性はうちの職員でございます。あ、いいですね、そういう職員さんね、使っていただけると、はい、費用も、いやいやいや、ね、そうですね、あのなかなかちょっと費用出てこないので、そうですね、節約も含め、うん、はい、素晴らしい考えだと思いますよ。すみません、はい、あとこれあれですね、成分ですね、はい、これもちょっと説明していただけますか。特徴あるっていうのはね、はい、各あの温泉施設にはこの温泉分析書というものがございます。はいはい、はい、あ、見ますね、はい、うん、でその中で温泉規定は20項目ありますが、はい、20項目のうちのこちら色をつけたところが全部で11項目になります、うん、成分種類も成分も豊富な温泉になります。とても珍しいんですが、まずあの大事なのは泉温ですね、もともと湧いて出た温度が 45.2 度ございません、はい、これは25度以上で温泉と認められるので、まあ、実際には加温も加水もしてないので、うん、あのそのまま出てきた、よくあのビールでいうと生ビールありますが、そんな感じ、まあ、こちらは生源泉というようなことも言えると思いますが、生の温泉を楽しんでいただける。でもこれ45度だったら相当暑いよね。あ、入れないですけど、まあ、その辺はですね、うん、温泉のバルブをこう調整しながら、うん、はい、一切水で薄めてなくて、あ、そうですか、はい、生のまま出しております。はい、なるほどですね、はい、あとはどこにあるんですか。そうですね、リチウム、まあ、例えばリチウムというのなんですが、うん、これはですね、レアメタルといってよく携帯電話とかにも使われている部品の、うん、ありますが、これはですね、実はあの精神安定作用があると言われている、そういう作用のあるものなんですが、これ1あればいいというところが約 5.7 倍が入ってますから、まあ今の企業選手の方々はうちの温泉に入っていただいて、気をこう沈めてもらったり、次の日の英気を養ってもらうにはいい成分で、良い成分ですね。あとは、まあ、ストロンチウムですとか、うん、まあ、鉄とはあるんですが、うん、鉄がこの黄金色になって、うん、こう湯口のところに熱いんですが、うん、こう手をかざしてもらうと、はいはい、透き通っています、うん、酸化して透き通る、透き通る、そうそうそう、これがですね、温泉がやっぱり大事で、うん、よくあの昔あの、白子の温泉で濁らなくなっちゃったってなって、あ、なんか聞いたことありますね、はいはい、まあ、そんなこともあったんですが、うん、まあ、実際濁っても成分変わらなければそのままでいいんですが、実はこの濁らずにここまで来てるということは、うんうんうん、そこまでフレッシュな温泉が来てるということなんです。あれだけどあれじゃないですか、タオルが、ね、はい、しょっちゅう入ってると ね、 そうね、茶色く、茶色くなる、そうですね、でね、はい、これバスに乗っててもね、これたまにこうね、タオル干してあるとか、はい、ああ、マッスルソー行ってるな、大体は。いや、ありがとうございます。そ、 そうですね、まあ、その部分で酸化する部分なので、うん、鉄、これも10あればいいところは20入ってます、うん、通常の温泉法規定の倍は入ってます。うん、まあ、あとは、ね、はい、あとは温泉の臭素、匂いですね、うん、鉄分の匂いや、はいはいはい、要素、これはあの、信玄の隠し湯と言われた部分の一つで、うんうん、要素はこのヨードチンキ。あ、昔ありました。はい、今はないですが、薬で私は作りました、はい、うん、これであの、まあ、傷に効くと、そういうことですね、そういう要素ですね、 要素ですね、はいはい、あと炭酸水素イオン、うん、こちらもこれはあの実は女性に優しい成分で、あのこれが入っていると、ええ、古い角質を落としてつるつるすべすべにする、お、女性に優しい美人のような一つですね。であとメタケイ酸、これもやはりあの女性に優しい成分なんですが、こちらは入った時の湯の肌触りを柔らかくすると言われている、これが大体法規定の3倍、
ほどね、はい、とこのメタホウ酸というのもこれもたくさん入ってるんですが、メタホウ酸はこれ目を昔洗ってこう、あ、ホウ酸って言ってた、そのホウ酸ですね、あ、そうですか、もうとてもたくさん入っていて、あと二酸化炭素ですね、はい、これはあの、末梢血管を開いて、うん、こう血圧を下げると言われているんですよ、これもたくさん入っています、ね、で一番はここですね、葉存物質、うん、これが 1kg 中に1000あればいいと言われているのが1万5000も入ってますので、うん、とても濃い温泉、まあ、15倍ぐらいですかね、1万5000ということが言える、なるほどね、はい、これまであのお掃除もしなきゃいけないですね、これ詰まっちゃうとかっていう、ね、おっしゃると思うんですね、だから時々あの何ですかね、毎日やらなきゃいけないですからね、あの下水のところね、その辺はもうしっかり毎日、ね、はい、しております、やらないといけない、はい、詰まっちゃうとか、ね、そうですね、おっしゃってましたね、はいはい、でも何回かは交換するんですよね、そうですね、必ずの年に1回は休みをいただいてパイプを交換させていただきます、なるほどね、はい、あとあれですね、このな今ところで何歳だって言ってもおっしゃったっけ、私は今56歳で ね、はい、これもあの校舎入って何年ぐらいだ、校舎に入るとそうでございます、ね、校舎に入っては今30年ですね、30年ですね、うん、はい、で社員になられては、ちょうど今年が丸10年目です、ね、10年目です、はい、おめでとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます、はい、ありがとうございます、ね、はい、でこれ入ったいきさつってどうなんですか、その、はい、マッスル層というか校舎に入って、はい、実はあの私あの関東のですね、あの大学を出まして、はい、あと一番最初はあの、長野県の職員になりまして、あ、そうなの、はい、長野県職員、県職員だったんですが、ちょうどあの長野にですね、サンマリン長野という、あ、ありました、ありました、はい、それがちょっと2年前に、うん、あの廃止になってしまった、うんうんうん、終わってしまったんですが、うんうん、その時の準備室から実は私、はい、あの試験を受けてですね、当時、350人ぐらい受けて7人の合格者だったんですかね、そちらの方にあのちょっと来まして、はい、それからあれ、はい、長野市開発公社の方で、宿泊施設を転々として、うん、オリンピックまでは飯綱高原にいましたが、オリンピック終わったと同時にこちら、うん、松代荘の方に来て、あ、そうですか、はい、松代荘は今17年もうすぐ終わったと思います、こういうのはあれですかね、このちょうど自分に合ってるですか、そうですね、私もどうなのか分からないですけど、あのでもお客様 の、 あの笑顔を見るのがとても好きなので、うん、はい、あの自分なりには合ってるんじゃないかなと思って、うん、私もそう思う、あのね、笑顔でいいですね、ありがとうございます、すいません、ありがとうございます、それでこのね温泉療法指導というのも取られたと、はい、そうですね、うん、やはりあの松代温泉に勤務しているからには、うん、お客様にですね、うん、しっかりとした情報提供、温泉についての知識がなければ、はいはい、あのご案内できないんじゃないかなと思いまして、うん、仕事内容とするとですね、うん、これはの長野県の温泉協会が認定するものなんですが、はい、まずあの病気を持った方が来られた時に、はい、まあ、相談を受けたら相談に乗ってあげると、うん、またあの温泉何か持病があった時にアドバイスして、うん、こんな状態で入浴してくださいっていうのがアドバイスや、はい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 、またはあの温泉、松代温泉濃いんですけれども、うん、どんな状態入った方がいいですかとか、そういうものをご案内、入浴指導ですね、はいはいはい、またあの、コーディネーターということで、うん、まあ、あの他部門との調整役とあるんですが、うん、実はこの部分の中にアロマテラピスト、セラピストを紹介って書いてあるんですけど、うんうん、これ実は授業の中で教えてもらえなかったので、うん、今回の私あの、うん、取っちゃった、はい、あのこれは温泉の療養士としての認定証なんですけれども、これも一緒にですね、うん、裏側があるんです、うん、これが実はあの取っちゃったアロマテラピーのですね、うん、アドバイザーということで、まあ、取らさせていただいて、なるほどですね、はい、いいですね、あとこれもそうですね、これはどういうあれですか、これもそうですね、あのちょっとかっこいいあれですけど、はい、私あの受けた中で、うん、優秀または最優秀または優秀だと、うん、というかこれ最終的に試験があるんですね、うん、あの認定試験があるんですが、はいはい、まあ、基本的には80点以上で合格になるんですけれども、まあ、あの私の場合には、まあ、99点か100点だとこういう盾をいただけるということなんで、まあ、ちょっとあの人よりは勉強したかなと、そうですか、はい、自負してます、その辺はちょっと自負しておりますそうですか、はい、なるほど、あとこれですね、今マスローをこれから真田丸やなんかでお忙しくなるとは思うんですけども、はい、やっぱそういった準備はできてはいるんですかね、そうですね、今現在この真田丸に、うん、向かってですね、はい、あのやはり宿泊のプラン、はい、それから食事のプラン、うん、はい、あと入浴と食事を合わせたようなプランとか、はいはい、あと売店の商品、うん、飲み物について真田丸に関連した商品を今、うん、みんなで企画しているところでございます、あ、そうですか、はい、うん、
じゃあ皆さんいらっしゃいって感じですね。そうですね、うん、ぜひお越しいただきたい。そういうことですか、はい。まあ、今日は本当に時間になってしまったんですけども、まあ、あれですね、お忙しい中ですけども、ほんの少しちょっと聞かせていただくっていう感じで終わってしまうんですけど、はい、まあ、体に気をつけてですね、はい、これからまた頑張っていただければいいかなというふうに思います。今日はどうもありがとうございました。どうもありがとうございました。いや、三田さん、はい、支配人素晴らしいじゃない。優秀で、すごい、で優秀だし、うん、松代温泉ね、私もな、あのね、年に何回か行くんですけどね、うん、素晴らしい。そう、うん、お肌がスベスベになってる、うん、あの茶色がまたいいね、いい、健康的で、今お話しあったけどね、そうそう、うん、次の日の英気を養うとか言って、俺もね、そう、養ってきちゃう、養ってきちゃうそう、酒飲んで入っちゃダメよ、ちょっと、ね、帰りにね、あの大広間でね、うん、ちょっと一杯いただいて、ね、でひっくり返って寝てくる、うん、友達行った時はね、あそこでちょっと休んで、ね、一杯いただいてくるのがいいね、いいね、これは楽しみ。あ、そう、うん、ということで、はい、はい、お知らせを。これね、ひな祭りで、真っ白でひな祭りってやりますね、はい、3月3日から。ちょっと宣伝早いですけども、来週、再来週かな、一応ね、このひな祭りの実行委員会の方が来ていただいて、またお話を聞くという形になります。はい、で来週の予定は、はい、今度は宮坂さんだね。あ、はい、私ですね、うん、あ、ちょっとじゃあ どうすんの、いや、やりますよどうすんの、だどなたでやんの、松戸郵便局のね、うん、局長さん、うん、竹前局長さん、うん、あのね、このお話ね、伺ってる時にね、うん、私も本当に初めてね、うん、お聞きしたね、びっくりしたんですけどね、うん、どうしたの、郵便局でね、郵便配達してないんだって、真っ白郵便局ね、そうなんだよ、知らなかった、そうなんだよ、いや実際そうなんだ、そう、うん、そう、俺びっくりしましたよ、え、郵便局が郵便配達してないのって言って、うん、ね、窓口業務だけだってね、なんだって、そんな話、そんな話もじゃあそう含めて、大発見っていう、そう、もう大発見ですよ、もう何年も前から、まあ、宮坂さん知らないだけだから、そうそう、知らない、まあそんなあれですね、はい、そんなお話も、はい、そんな話も含めてですよ、はい、来週はまたね、はい、郵便局さんおいでになるんで、はい、来週のしゃべくりマスローどうぞお楽しみに、お楽しみに。